いらっしゃいませ。雀荘ドリームクラブへようこそ。初めてご来店のお客様でいらっしゃいますね。本日はご来店誠にありがとうございます。私、当店のお世話係をしております、受付と申します。何かわからないことやご質問などございましたら、いつでもお声をかけてください。それでは最初に当店のシステムをご説明いたします。当店は完全会員制のクラブとなっておりますので、どなた様も安心してご利用いただくことができます。若い女性の会員様が多いのも当店の特徴となっております。どうかピュアな心で交友を深めてください。また全国各地のグループ店の会員様とネットワークを介して対戦することができます。対戦にあたりましてはマナーを守った紳士的なプレーを心がけてくださいますようお願い申し上げます。当店のサービスをご利用いただくことでたまるドリームポイントは、お好きな時にアイテムと交換できます。それでは最後にお客様の会員登録手続きに移らせていただきます。まずはじめにお客様のニックネームをご登録ください。次にお客様のお誕生日をご登録ください。お客様の登録情報をご確認ください。この会員登録を完了いたしました。どうか末永くご利用のほどよろしくお願いいたします。ところでお客様、麻雀についてはお詳しいですか？私でよろしければ簡単なご説明をさせていただくこともできます。いかがいたしますか？かしこまりました。それでは簡単ではございますが、麻雀についてご説明させていただきます。少々お待ちください。初心者の皆様を対象に簡単な麻雀のルール。麻雀では13枚の手牌に1枚を加えた14枚で、他のプレイヤーより先に上がりの形を作り、上がりを宣言することで点数を獲得した。同じ種類のシューパイでと、ま、それでは実際に上がりの形を作ってみましょう。ボタンを押して牌を引いてください。麻雀は中国を起源とする4人で牌を使ってプレイするテーブルゲームです。麻雀で使用する牌は34種各4枚ずつの合計136枚です。シューパイは1から9までの数字が描かれた牌で、ワンズ、ピンズ、ソーズの3種類があります。後で説明する春ツという組み合わせを作れるのはこのシューパイだけです。漢数字と麻雀は、麻雀では麻雀のルールや用語について簡単にご説明いたします。音響効果や演出、ご利用、お客様のこれまでのご利用実績を確認したり、女性会員様への衣装のリクエストなどができます。リクエストする女の子を選んでください。少々お待ちください。リクエストする、お客さん、ドリームポイントを全国の会員の皆様とネットワークを介して対戦していただくサービスです。女性会員からお一人と、麻雀のルールや用語について簡単にご説明いたします。当店自慢の女性会員の皆様とのん対戦する相手をご指名ください。ありがとう、頑張ります。はい、よろしく。どうぞ。よし、それでは対局を始めます。お部屋の準備をしております。
僕からだ。ここで攻めるよ。ここね。うにゅう。はい。これは。これで。うんうん。えい。これは。そうだな。ボンだよ。あ、これで。勝負の世界では一瞬の判断が生死を分けるんだよ。はい、これを。危ないかな。え、まだかしら。よし、来た。そうですがね。よし、来た。これを。あ、いいわ。そう、手の内はできるだけ隠さないと。リーチ。好きにはさせませんわ。あ、いいわ。来なさい。なんということ。私だってしょうがないね。体重の乗ったいい攻撃だったでしょ。攻めまくるよ。ガイ。あ、そうだな。そうですがね。どうぞ。これを。うにゅう。
最初からやり直したい気分ですわ。スランプかも。先輩、僕今日は調子がいいみたいだよ。